もども吉田です。ファミ？いやいや、NES？ いかにも中華感がプンプンしてヤバそうな見た目のこのゲーム機、金額はなんと、約3500円。安い中華ゲーム機はシェルの品質の悪さや、性能的遊べるとは言い難いようなヤバいやつがたくさんありますが、こいつはどうなんでしょうか？試してみたくてつい購入しちゃいました。ではこんな感じで見ていきたいと思います。では開封してみましょう。パッケージはこちら、厚紙のしっかりとした箱で、とても格安中華ゲーム機とは思えないクオリティです。では早速開封してみましょう。パッと見は良い感じ。内容物はこちら、説明書とポーチ、ストラップ、充電用のマイクロ USB、テレビ出力ケーブル。HDMI 出力は対応していません。これに加えてゲームカードがあり、これに関しては口述します。ボタンは少なめです。前面に見えている ABXY、LR、十字キーとスタートセレクトボタン、左上の I と書いてあるメニューボタンのみです。アナログスティックや L2R2 ボタンなどはありません。デザイン自体は悪くないなって感じます。ファミコンと NES コントローラーをごちゃ混ぜにしたようなデザイン。なぜかカタカナでファミリーレトロクラシックとの記述。これぞ中華ゲーム機っていういかにもな見た目がそそられますよね。質感は悪く、超プラスチッキーです。安っぽくおもちゃ感が強く、傷もつきやすいし液晶面もおそらくガラスではなくプラスチックなので、扱いに注意が必要です。まあ、注意して使うほどの値。画面上側はシェルと同化していますが LR ボタンがあり、画面下側にはマイクロ USB と画面出力用の端子、充電がミクラ USB なのは、古いアップデートされていない端末なんだなという残念感が少しあります。画面右側には音量ダイヤルと電源スイッチがあります。左側には何もありません。グリップ感は普通です。まあ見た目通り、想像通りって感じでしょうか。LR ボタンに指をかけるとボタンと十字キーの位置が少し下がりすぎて操作性が下がるのが微妙です。ボタンは想像していたほど悪くありませんでした。軽いものの、押し込み深さや押す感じはしっかりとあるので、それなりです。それよりも、並列に ABXY が配置されていることの方が問題で、ハードによっては遊びにくい印象。十字キーは別にそこまで悪くないんですが、軸がないため全方向同時押しされてしまいます。ゼルダのようなトップビュー式のゲームなどではかなり遊びにくい。スタートセレクトボタン、LR ボタンはカチカチのいかにも安いボタンっていう印象。これはまあ慣れれば特に気にならないかと。画面は 320×240 の IPS 液晶。安いゲーム機は大体 TFT 液晶なので、それに対して発色や視野角、輝度の点で非常に優れています。この端末で一番良いところだと思います。しかし明るさを調整することができないので寝る前に布団で遊ぶには眩しすぎるかも。明るければ明るいほど良いって人にとっては特に問題にならないレベルです。ただラミネーションディスプレイではないので液晶とフロントシェルとの間に隙間があります。同じサイズ感のポケット GO やポーキディーク20ミニと比べても、白飛びするくらいには明るいです。起動終了のレスポンスは非常に良く、電源を入れて一瞬でメニューが立ち上がるのでその部分に関しては快適です。メニュー画面にはいくつかのシステムが並んでいて、それらを選択して、ゲーム一覧が表示されてゲームをスタートボタンで起動しましょう。メニュー画面でのレスポンスは非常に悪い。快適とは言いにくいです。ゲーム中にメニューボタンを押すことでゲーム内メニュー画面に移行し、ステートセーブやゲームの終了等が行えます。シンプルですが、それ以外に何もできません。画面左側、浮き出ている部分に指を引っ掛けて引っ張ると、背面を外すことができて、ここからバッテリーの交換やマイクロ SD の取り外し、ゲームカセットの挿入などを行えます。あまり触れない方が良いはずなんですが、任天堂クラシックミニと書かれたアウト換気は待ってる GBA 風のカセットが同梱しています。GBA とはサイズが違うので、あくまで GBA 風。これを差し込んで起動することで謎のファミコンゲームをプレイすることができます。謎のファミコンゲームはナイスコードソフトウェアという中国のゲームメーカーのものらしい。試すだけ試してみたかったんですが、そもそもなぜか私は遊べませんでした。シンプルに不良品なのかもしれない。謎。バッテリーはいわゆるいつもの BL5C のコピー品が使われていて、容量偽装されているのか問題はさておき、流通している規格のバッテリーなので気軽に買い替えることができます。また単4電池3本で動かすことも可能なので、バッテリーが死んでも遊ぶことができます。ここは評価できるポイント。この端末は格安中華ゲーム機にしては珍しく、ゲームイメージを入れ替えることができます。というか、そもそも違法なので全部削除しましょう。マイクロ SD はバッテリーを外した後に、この部分を押し込むと出てくるんですが、非常に取り出しにくい。失敗してマイクロ SD を折らないようにしたいですね。
見たことねえマイクロ SD だな。中にはこんな感じでロムズフォルダがあるので、その中の各種ハードに対応するフォルダにデータぶち込みましょう。テレビ出力はいわゆる3色コードでの出力なので、良くも悪くも画質が悪いです。おまけ的な機能だと思っておくのが良いでしょう。画面で表示されていたものがそのまま表示される感じで、端末自体はコントローラーとして使用することが可能です。このようにプレイ中に画面端子を抜いても継続することができて、逆に端末でプレイ中にテレビ出力することも可能です。まああくまでおまけ的な機能ではありますが、この端末は、〇〇 N1 に比べたらだいぶ遊べる端末ではあります。なので超安いゲーム機買ってみたいなって方はこちらの購入をお勧めしますが、そもそもお勧めはしません。買うならもうちょっとお金出してポケトゴとか買った方が幸せだと思います。この端末は性能的にも、できることの幅的にも、端末自体のクオリティ的にもレベルが低く、あくまで子供のおもちゃレベルだと私は感じました。買うのであればそれを踏まえた上で買ってみたい。もしくはこういうチープなよくわからん中華製品好きな方であれば買ってみてもいいかなと思います。私としては即起動即終了できるのは良いものの、画面の表示方法スケーリングや画面明るさを変更できないところ、メニューでのレスポンスも悪いなど、不満点が多いです。アンバーニック製品など質の良い中華ゲーム機を所持している方々は、もっと不満に思うかもしれません。それを踏まえた上で購入しましょう。